はい、偽物は本当まくられるんだよ、ね、はい、ドラショだってパクられてばっかだから、ね、あの4回か5回ぐらいパクられてるんでしょ。で1回の長い懲役だと4年とか5年ぐらい行ってるわけじゃん。だから、ね、中学3年生が高校1年生になって3年間18歳でドラゴンドラ引退するのに、あのドラショのこと知らないやついっぱいいるからね。だけどそんなやつ知らないとか言ってるけど、当たり前お前がパクられちゃったろっつうんだよ。で全然いいこととか言われてないから、ドラショなんて全部まくってやっから、もうあのこっちの方のやつとかこの横浜とかこの大田区ら辺とか全然いいことなんか言ってないからね。だから俺の力が必要だったんだよ。だけど俺をまくったらどういうことになるか、そうゆきちゃんさんね、間違いないよ。あの後ろに確認しなくて大丈夫だろ、俺は大丈夫なんだよ、気配が分かるから。まあ、ということでね、今上野を散歩してます。上さん、ああなかなかね。